はい、ということでやってきましたいい人企画ですね。はい、高評価がね1000超えればこの企画は継続ということで、3日以内に高評価が1000を超えれば継続ということで、前回もですね、多くの高評価をいただきました。高評価いくいくありがとうございます。それでは第7弾もいくいく。富、名声、力、この世のすべての人々を魅了した坂芸王ウイニングイレブン。ウイレの死に際に放った一言は人々をFIFAへと駆り立てた。2000枚クラブコインか、欲しけりゃくれてやる。探せウイニングイレブン2021をそこに置いてきた。坂芸民は爽快なプレーを目指しゴールを追い続ける。世はまさにFIFA一強時代。さて今回はですね、一応前回の終わり際にスターティングメンバーに選ばれたっていうところで終わったんですけれども、右のサイドバックなんですよね。でまあとりあえずね、この右サイドバックでもう全くねポジションを無視して、当然ゴールを狙いに行こうと思うんですけれども、またね多分ベンチメンバーとかに選ばれるんよね。でベンチメンバーに選ばれるとゴールキーパーじゃないですか、確実に今までの傾向的にね。ベンチメンバーだったらもう試合スキップしよっか。やっぱりね、フォワードとして出てーよ。ずーっと希望ポジションね、フォワードにしてるんですけど、センターフォワードね。ならないんですよね。で、なんかコメントでゴールキーパー希望しないにすればいいんじゃないかってあったんだけど、これ関係ないんよね。俺やってるんで、ずっとこれ。やってたけど意味なかったんで、もうやってなかったんですけど、まあまあ、とりあえず、右サイドバックで、点を狙っていきましょうか。試合行こう。さあ行きますか、イフト決めるぞ。もう右サイドバックとか関係ねえから、ゴールキーパーより若干の自由に動けるサイドバックの方が。よし、点を取るぞ。うー、行くぞ。いや、いや、フィールド広く使っていく。落とせ、おーい、今落とせばチャンス。へえ、オッケーオッケー、よこせ。はい、落とせ。俺に、おーぎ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 、やったー。これだ、栗の鉛のパワーストーン。いやよし、マジでちょっとハットトリック目指したいな、この試合。サイドバックでハットトリック。いやー、オッケー。前半 1-0 ですね。いやー、これ早めに2点目入れれば、あるよ。3、ね、ハットトリック。いいよ、これチャンスじゃない？カウンター行こうぜ。やべ、足押せ。イーフト、足押そう。やばいな、イーフト KP の体力が結構削られてる。やばい、そろそろ2点目取らないと。いやー、ハットトリック。こっち、そう。はい。もう一回。いやー、エクゾイフト、おりゃ、どこ蹴ってんだー。あー、イフト KP の体力がもうダメだ。うわー、でもこれ、もう一点。いや、ハットトリック取れば、いや、でもまあ一点取ったけど、やっぱ得点こそが、このイーフト KP のね、打開策だと思うんですよ。もうここで存在感を示していくしかない。もうフォワードで出るための打開策は。とにかく点を狙う。もうポジション関係ねえ。えい、えい、あー、もうダメだ、時間がない。あー、くっそ、え、でもマンオブザマッチじゃない多分。いやー、2点目、3点目取りたかったけどな。やっぱポジション的にきついわ。でも、ほら、イーフト KP!ほら、マンオブザマッチ来たよ。いや、これ来たんじゃないか。おー、得点力すげえな、つって監督、普通の監督だったら思いますよね。うん、これはもう、ちょっとフォワード起用するしかねえ、みたいな話にはなってきますよね、監督。おー、スタメン、これは、そういうことか。まあ、そりゃそうだよな。書いてあるも1点の重み。あー、待って、見して。1点の重み。ユナイテッドは厳しい戦いを制す。1-0 の僅差で勝利。貴重なゴールを挙げた。イーフト KP のコメント。ん？なんて書いてある？コリ・オラの、またツェッリの、パスと、僕のシュート。二つが噛み合った得点だったね。次の試合でも結果を残せるように頑張るよ。そう！監督、ついに気づいたよな。フォワードとしての能力を、
さあスタメン2試合連続初だね。2試合連続のスタメンポジションは2試合連続ねえ、ゴールキーパー以外で出たの初じゃない多分。いや、ちょっとずつ前に進んでるフォワードへの道が、うん、これいいんじゃないですか。いい傾向ではあるよ。あーあー、入れられちゃった。まあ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 、いいや。別にあのチームが、ま、勝とうが負けようがどうでもいいんで俺は、うん、もうとにかくイーフトの活躍、もうそれにかかってる。味方頑張れ、頑張って。いいよいいよいいよ。お、いい、よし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 、一回戻そう。うわー、これちょっとシュートまで持っていきたいな。オッケー、この辺は落ち着いてコンピューターを使いつつ出せ。よーし、いいよ、いい。あー、惜しい、くっそ、取れるぞイフト。うわー、惜しい。うわー、くっそー、頑張れイフト。いいよいいよ、丁寧に丁寧に、いいよ。ここはちょっと取られたくないね。一回戻すか。よし、どこに出しとんのマジで。ちょっとさ、これ味方プレス行け、プレス、おプレス通り行けよ。変わらんぞ、おい、このままでも取りに行くんだよ。そう、ユーザーもそうだ、サッカーもそう、ボールを取りに行かないと。あー、ごめんなさい。チャンスチャンスチャンス、ちょっと待て待て待て、おーい、コーナーか。あ、俺どこ、あれは、ちょ、は、はぁ、なぜ俺が交代。おい、イーフトの活躍なしに勝てるわけねえだろ。お、マジかよ。なぜ、なぜ俺が交代なんだよ。あんたか、ほら、ほら、負けたよ。俺を交代させたから、イーフトを。何してんの、ほんとに。イーフトの、イーフトは、うん、4.0! ベンチメンバー、どうせキーパーでしょ？どうせキーパーだから、ちょっとチラッと見てみようか。ワンチャンフォワードで出させてもらう可能性あるんで。もうキーパーで出たらもう即動画終了って感じで。はい、行きましょう。はーい、オッケー。じゃあ今日の動画は以上かな。うん、ふざけんな、監督な。皆さんね、僕のチャンネルの動画よく見てくださってる方だったらご存知かと思うんですけど、ウィーレアプリの方でね、まあ、ウィーレ引退道みたいな形でやってますけど、まあ、ちょっと特例でね、本来はちょっとルール的にはやっちゃいけないかとは思うんですけど、この企画のみね、ちょっと PS4 のウィーレやっていくので、ぜひともね、高評価、よろしくお願いします。1000いかなければ、この企画ね、打ち切りなので、はい、ぜひとも、よろしくお願いします。いや、ユースト KP ね、右サイドバックでちょっとやる気出してたんで、いや、いつかセンターフォワードで出たい。そうすればハットトリック。いや、むしろセンターフォワードじゃなくてもいいからハットトリックしたい。ということで、まあ、この企画が打ち切りになったら見事ね、Wii で PS4 での動画コンテンツは、僕のね、チャンネルから一切消えるので、よろしくお願いします。はい。ということで、今日のね、イーフト企画、第7弾、終了！